どうもおはようございます。1717181です。私は今、常磐線取手駅の、各駅停車の方にいます。ここはね、朝夕のラッシュ時にしか使われてない、昼間は誰もいないようなところなんですけども、今朝の6時45分ぐらいということで、列車がもう止まって待ってますね。で、今日はですね、混雑率実測企画第3弾ということで、今日は首都圏でも最強と呼ばれる路線、その名も最強線に乗ってきたいと思います。はい、まずこのね、各駅停車の列車で新松戸まで行って、でそこから、武蔵野線に乗り換えて武蔵浦和へ。でこの武蔵野線も一応ラッシュの時間にかかっているので、そこの測定も行います。で、埼京線で武蔵浦和始発のやつに乗って、今回私が乗る予定のが、相鉄線直通の列車なので、そのまま海老名あたりまで行ってしまいたいなと。そんな感じでやっていきたいと思います。The doors on the left side will open.事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、武蔵野線を降りて、武蔵浦和駅ですね、今。武蔵野線は、乗車率が一番高い区間で 165% ということで、大した混雑ではなかったんですけども、
隣の車両がね、終始自分がいたところより混んでいたので、まあその混雑がどのぐらい激しいか調べるという点ではちょっと微妙な感じになってしまいました。で今、武蔵浦和駅埼京線ホームで、こちらがですね、これから乗る、海老名駅ですね、相鉄線直通で、新たに誕生した行き先です。はい、でもう埼京線ホームはすごい人が増えてますね。はい、ということで、大宮方面から来るやつに比べると夏のやつも実は大したことがないのかもしれないんですけども、まあとりあえず、ね、乗ってみたいと思います。相鉄線直通です。電車は事故防止のためやむを得ず急停車する。臨海線新木場方面には参りません。新木場方面ご利用のお客様は途中大崎駅にてお乗り換えください。エリス JA9The doors on the right side will open. 次は大崎です。5番線到着、お出口は右側です。大崎を出ますと西大井に停車いたします。臨海線新木場方面ご利用のお客様はお乗り換えです。臨海線東京テレポート国際展示場方面新木場行きご利用のお客様、降りましたホーム、駅の放送や電光掲示板をご確認ください。The doors on the left side will open. Tsukuzuki, JF15.10分以上遅れての発車となります。電車遅れまして申し訳ございません。お降りの際、お荷物のお忘れ物ないようご注意ください。
51. The doors on the left side will open. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. により到着遅れまして申し訳ございません。西谷でございます。電話お乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。本日も相鉄線をご利用いただきましてありがとうございました。 We will soon arrive at 海老名 Terminal SO18.Please transfer for the 小田急小田原 line and the JR 相模 line. Thank you for using 相鉄 line. サリキュア線内混雑のため到着少々遅れまして申し訳ございませんでした。というわけで海老名に到着しました。武蔵浦和からだと1時間50分ぐらいですかね。結構かかりましたね。はい。でなんか私今日早起きしたので今眠くて頭があんま働いてないんですけどね。当線から各駅停車新宿行きが発車いたします。閉まるドアにご注意ください。より空いてましたね。はい。一番混んでた区間が170%ぐらいで、
まあ、それなりに混雑はしてるんですけども、まあ、この前乗った、メトロ東西線なんかに比べると、まあ、全然大したことないという感じで、まあ、乗った列車車両その位置がたまたま空いてたのかもしれないですけども、まあ、なんか全然大したことねえなという感じですかね。ここもなんか作ってるんですかね。はい、まあそんな感じで、多分言いたいことは字幕で全部補足してると思うので、はい、では、これからもね、また次、撮影があるのでその場所に移動します。はい、ではご視聴ありがとうございました。